いつもロペライオショッピングチャンネルをご覧いただき誠にありがとうございます。今回は2016年モデルジャガー XE20 で R スポーツをご紹介させていただきます。まず外装面の状態からですが、フロントにしたスリと数箇所飛び石があり、フロントガラスに同じく数箇所飛び石とアルミホイル4本にガリ傷がございます。右側のサイドミラーに小さな傷と右フロントのドアパネル部分に線傷があり、右側2枚のドアのエッジの部分にそれぞれ傷と右側のサイドスカートにへこみ傷がございます。リアバンパーにへこみと数箇所線傷がございます。走行距離に関しましては約2万4000キロと低走行なお車です。外装色はグラシアホワイト、インテリアはブラックとレッドのコンビハーフレザーシートが採用されております。ジャガーが誇るミドルクラスセダン XE でございます。こちらのお車はディーゼルモデルの 20D でございますので、高い燃費性能を発揮します。また R スポーツのグレードでございますので、内外装ともに数多くの専用装備が施され、よりスポーティーな雰囲気をお楽しみいただけます。ヘッドライトにはキセノンのヘッドライトが装備されており、夜間走行時も安心してお乗りいただけます。エンジンスペックに関しましては、2リッター直列4気筒のディーゼルターボエンジンが搭載され、最高出力は180馬力を発揮します。アルミホイールは純正の19インチアルミホイールが装着されております。続きましてリアご紹介させていただきます。リアのテールライトは LED が採用されており、デザイン性視認性ともに優れております。合わせてトランクスペースのご紹介です。オートトランクが装備されておりますので、開閉は電動で行っていただけます。 XE でございますので、トランク全体十分な容量確保しており、後部座席を倒していただきますと長い荷物にも対応が可能です。続きましてインテリアご紹介させていただきます。シートはブラックとレッドのコンビハーフレザーシートが採用されております。運転席助手席ともに目立った使用感はなく、綺麗な状態を保っております。ステアリングは3本スポークのレザーステアリングが採用されており、パドルシフトが備わっておりますので、自由自在に変速を楽しみいただけます。またアダプティブクルーズコントロールが装備されておりますので、高速走行時も楽々運転していただけます。バックギアに入れていただきますと、バックカメラが装備されております。フロント両席、シートヒーターが備わっておりますので、冬場でも暖かいドライブを楽しみいただけます。シフトに関しましては、8速のオートマチックシフトが採用されており、走行モードはシフト下のスイッチにて、お好きなモードを選択することが可能です。続きまして後部座席ご紹介させていただきます。後部座席に関しましても目立った使用感はなく、綺麗な状態を保っております。スペースも十分に確保されておりますし、スピーカーはメリディアンのスピーカーが装備されておりますので、後部座席の方もゆったりとドライブを楽しみいただけます。合わせて気になる車内の匂いですが、特におタバコの匂い等はいたしません。
では今回は2016年モデル、ジャガー XE20D R スポーツをご紹介させていただきました。高い燃費性能と高いデザイン性が魅力の XE20D でございます。こちらのお車は R スポーツのグレードでございますので、内外装ともに数多くの専用装備が施されております。またシートヒーターやオプションのサンルーフをはじめとする快適装備も充実した1台です。お探しの方はぜひともお早めにご検討いただければと思います。よろしくお願いいたします。